Hello everyone! Welcome to the Lemon School Channel. こんにちは、レモンスクールです。まず僕の自己紹介はこちらです。Today let's talk about a woman in her 80s with hearing loss who learned these vowels in just one day. よく英語には「あ」に当たるものがいくつもあると言いますけど、実際はビジュアル的に「え」っぽい発音記号がいくつもあるというだけで、音的には英語にも「あ」に当たる音は一つしかないんだっていう話を一つ目の動画でしました。二つ目の動画では、実際には日本人は英語のそういう母音を決して全部「あ」にしてるわけではなくて、英語にない区別をしてたりとか、必要以上に区別しすぎて逆に難しくしてしまっているという話をしました。そして今日はそのビジュアル的に「え」っぽい発音記号の音の全てを81歳のうちの母親が1日で全部区別できるようになったという話をします。これは決してうちの母が優秀ということではなくて、むしろ逆に語学に関しては最も適性の低いタイプの人です。そんな人でも1日でできるくらい、いわゆるアケー母音というのは超簡単だということが言いたいんです。まずうちの母親は20代の頃中耳炎を繰り返してちゃんと治療しなかったので、耳が片方しか聞こえないんです。年を取ってからは聞こえる方の耳もほとんど聞こえないので、補聴器をしないとコミュニケーションはできません。補聴器をつけても普通の人より聞こえなくて、やっぱり聞き取れない音があります。だから障害者手帳を持っているので、本物の聴覚障害と言っていいと思います。だから耳で聞いた音を繰り返すっていうことが決定的に苦手なんですよね。しかも聞こえないから普段からあまり耳に頼らないので、音を聞くっていう作業、聞いて繰り返すっていう作業に慣れてないんですよ。どっちかというと視覚情報だけを頼りにしてます。目はこの間、白内障の手術をして、視力が 1.0 くらいあるらしいので、そこは活かせるかなと思いますけど、やっぱり発音に関してはかなり不利ですよね。音に関してはかなり不利だというのは否めないです。しかも音痴で、音程が取れないタイプです。リズム感もないです。しかも完全なモノリンガルで、英語は何十年も前に中学高校の授業で触れて以来全く触れてないという状態です。つまり外国語の発音に関しては最も適性の低いタイプの人と言えるでしょう。その人にいわゆるアケー母音を教えるとどうなるか。まず英語には「あ」に当たる母音がいくつもあるというけど、実際にはアメリカ人が区別している音はこれら3つしかないんですよ。詳しいことは別な動画で説明しているので、そちらを見てください。他にももう少し記号はあるんですけど、そういうのは実際にはネイティブは区別もしてないし、ネイティブもそんな風に別の発音記号で区別して書かれてるなんて夢にも思ってないので含めません。それでこの3つの母音だけで区別する単語の代表的な例はこれら3つの単語です。帽子、暑い、小屋、ピザ屋さんのピザハットのハットですね。まずは何も教えてない状態で、とりあえずうちの母にこれらを読んでもらいました。hot, hot, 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 hot。この2つは一緒ですよね。区別してないです。そしてこれはホットって言ってます。それでこれをカナダ人の英語ネイティブに聞いてもらったんですけど、もう完全に間違ってると言ってました。しかも、ハット、ホットって少なくとも2番目は区別してますけど、そのネイティブからするとあんまり区別してるように聞こえなかったみたいです。日本語の母音はとにかくあとかおとか英語の母音よりも圧倒的に短いので区別が分かりにくいんですよね。それでうちの母に1回目の動画で説明したようなことを教えて、あと英語の母音の一覧表とか綴りのルール、つまりフォニックスとかをついでに教えて、でその日のうちに録音したのがこちらです。 hat, hot, hot, hat, hot, hot。 この音が普通のあというか、ナッツの nut とかのあ、これが father とかの長いあ、これが air、二重母音です。 hat, hot, hot。 これをそのカナダ人に聞かせたら、あまりの上達ぶりにびっくりしてました。おーって感じで。つまりアケー母音なんてそんなもんですよ。発音の適性が一番低いタイプの人でさえ1日で習得できるんですよ。英語と母音なんて簡単です。ネイティブと同じように発音するっていうのは難しいですけど、すべての母音を通じるレベルで発音し分けるっていう程度なら簡単です。だから今回はネイティブライクな 100% の完成度の発音を目指したのではなくて、最速で 80% の完成度の通じるのには十分な発音の習得を目指しました。それでその発音をチェックしてくれたカナダ人の英語ネイティブの人の名前は Natondre って言って、両親がジャマイカの方らしいんですよね。だからちょっと難しそうな名前ですよね。で、この人の名前にもこの3つの母音のうち2つが出てくるのでちょっと見てみましょう。カタカナだと日本人はナタンドレとかって言うんですけど、ある日本人のシニアの女性の方がこの人のちゃんとした発音を知りたいって言ったんですよね。で、このシニアの方は英会話クラブとかに通ってて、うちの母よりも断然発音の適性は高いんですけど、留学経験とかはなくて、
海外に住んだことはないので、生の英語に触れる機会よりも日本人の英語に触れる機会の方が断然多いかなという感じだと思います。それでこの方はこの Natandre の発音に関してやっぱり綴りがビジュアル的に難しそうなので、発音も難しいんじゃないかと思って、この N は、この最初の N は鼻にかけるような音なのかとか、そういう風に妙に難しく考えてたんですよ。でも英語にはそんなフランス語みたいな音はないんです。自分で勝手に発音を難しくしちゃったらダメなんですよ。日本語だったら50音表の音を最初に覚えたら、50音表の音だけを使うじゃないですか。英語も37音しかないので、最初に37音だけ覚えたら、それだけ使うんです。鼻にかけるとか、微妙に何々するとか、これとこれの中間的な音とか曖昧な音とかそういう難しいことを一切考えてはいけないんですよ。自分で難しくしちゃダメなんです。37音の中のどの音か考えるのはそれだけです。超簡単。それでこの最初の音は綴りには母音がないですけど、単純に母音がないと発音ができないので母音を入れればいいんですよ。豆の not の na の部分、つまりさっきの hot の母音だから一つ目は not。次に ton の部分、ton の部分は father の aとかの長いあです。そして最後は日本人の発音だとナタンドレですけど、じゃないです。英語は基本的にで終わることはないです。だから 5月のメイとかのフォニックスでいうロングです。だからナタントレイ。ここに R がある以外は日本人にとって難しい音は一つもないです。ただビジュアル的に綴りが複雑だから発音も難しいんじゃないかと錯覚してしまうだけです。それでこのシニアの方が今までカタカナでナタンドレと言ってたんですけど、本人にナタントレイと発音したら、もうその発音があまりに上手かったので、本人も大喜びしてくれました。やっぱり自分の名前をちゃんとした発音で呼んでもらえると嬉しいですよね。つまり、アケー母音なんて実はその場で修正できます。超簡単。そんなもんなんですよ。同じ人間が喋ってる言語なのに、英語の発音だけが異様に複雑とか、日本語の発音だけが異様に単純とか、そんなことはね、ないんですよ。ちなみに僕がどうやってナタントレイの発音を知ったかっていうと、本人が発音してるのを聞いたからです。聞いて37音のどれかって当てはめただけです。日本語だったら50音表の音に当てはめて聞けば一音一音はっきり聞き取れますよね。耳がいい必要はないんですよ。50音表を知ってればいいだけの話です。英語も一緒で、僕は37音表を知ってるから、それに当てはめて、これはこの音だって当てはめて聞くだけです。しかも英語はって終わらないとか、音の来る場所とか組み合わせも決まってるので、そのパターンを知っててそれに慣れてれば、なおさら選択肢は限られてきます。だから音を聞き取るのに耳がいい必要は全くないんですよ。この動画でちょっとでも勇気づけられたと思っていただけたら、いいねを押してチャンネル登録よろしくお願いします。